2分いただきます。ほっ、よし。はい、ということでピント。どうも、愛知です。今回はですね、6月1日に開催される私のイベントの申し込みがこの動画を投稿された時点で始まりましたので、申し込み始まりましたよっていう動画です。実は以前イベントのね、告知動画撮らせてもらってるんですが、ちょっと内容変わったところがあるんですね。申し込み期間も変わったんですよ。だからもしかしたらカレンダーとかにねメモしてくださった方は、俺違くないって思う方いるかもしれないんですけど、変わったんです。そう、でも先着順じゃなくて抽選になってますので、焦らずに申し込んでいただけたらと思います。では改めて情報をね、ちょっとまとめて、あと時間ないまとめていくんですけど、日時は6月1日土曜日に開催されて、羽田空港第3ターミナルの中にあるティアットスカイホールという場所を今回ねお借りすることができたので、そこで開催させていただきます。で、内容はこの5つになってるんですけど、まあ全部ねやりたいことなんですが、一番私がやりたいとね思っているのがこの最後の講演会です。まあプチ講演会なんですが、会場に来てくださった皆さんに私のこう生の声、まあ、動画で喋ってるようなことと似てくるとは思うんですけど、でも生の声で皆さんにこう届けたい思いがずっとあるんですよ。ずっとやりたかったことなんで、これなんで、その講演会をさせてもらったりとか、まあ、1年に1回ね歌ってみた、この前もビリミリオンね歌わせてもらいましたけど、何を歌うかはまだ決まってないんですが、ちょっとミニライブじゃないですけど、ね、それをさせてもらったりとかで、あと残りのやつは一応これを予定してるんですけど、もしかしたらちょっと変わるかもしれないです。でも、このね講演会と多分ミニライブは変わらずに実施させてもらいますので、ちょっとねこう参加してみたいなとか行ってみたいなと思う方はぜひ参加してみてください。で、お値段は、前売り券が2500円で、当日券が3000円となっております。で、以前の動画でこう終わった後、イベントの後にこう追加でね応援なんかみたいなのがあったんですけど、それがねできなくなったんですよ。そう、なくなったので、かかる費用は一応これだけです。で、イベント会場で売るグッズもありますので、まあ、その辺もチェックしてもらえたらと思います。